今回ご紹介するのは、フェラーリ、ローマです。外装にはグリジオシルバーストーンをまとい、光の加減で表情を変える繊細な輝きが、都会の風景に溶け込みながらも確かな存在感を放ちます。内装には優雅なクレマが広がり、温かみのある洗練された空間で、長時間のドライブでも心地よいひとときを提供します。フル電動シートは、体を包み込むようなフィット感で移動を快適にします。LED 付きカーボンファイバー製ステアリングホイールは、先進的な印象を与え、操るたびに高揚感を呼び起こします。足元には、クローム仕上げの単造ホイールが輝き、より一層洗練されたスタイリングを際立たせています。このローマは、日常の移動から特別な瞬間まで、ドライバーを魅了し続ける一台となるでしょう。